はい、スタンバイ整いました。あちらに立っているのが校長で、挨拶をしてから行くということでございます。あまりにもなんか挨拶が適当だったらもう一回みたいなのあるんですか？もちろんもちろんやり直しさせますよ。基本だからね、やっぱり挨拶っていうのは。さあ、それでは参りましょう。 H について、よーい、スタート。おはようございます。おはようございます。おはようございます。あの人雑巾やってないでしょ。なんと勢いよく飛び出した富田が雑巾分けをサボるというまさかの行動に。富田、これはでかい。雑巾をやらなかったという。雑巾やってなかったよ。ミスがありました。ここが できるでしょうか。おはようございます。頑張れ月がゴール直前で本日2度目のカバンの中身ぶちまけ事件を起こす。一方、最年長キッズの山口も人知れずランドセルの中身をぶちまけていた。そして東村が山口しか出ちゃってんのか。東村
生き様です。最後までやりましょう。最後までやろうじゃないか。最後はもう自分の生き様です。どっちだ。いい勝負でございました。今山口が勝ってでもゴール。頑張れ頑張ってください。いやロサモタを思い出しました。はい、ここで全員ゴールです。というわけで1位はアダルトチーム。